はい、でも今日ペイちゃんね、さあこういうことやっていきましょうということで、今回ですけどもガチャですね。新しいガチャが来ております。新しいっていうのかな、まあ、復刻ガチャですね。過去の周年イベントとかで、実装されたアイテムが今回ね、復活してるということで、まあ、この間なんかアンケート取ってて、それの上位のやつが、入ってきてるのかな。まあ、こんな感じでね、金色アイテム率がね、もうぶっ壊れてんだよね。 3.47%まあ、普通の、バトルパスのガチャで、2.3% とかなんで、まあやばいんだよね。金、もうほぼ金。もう中身ほぼ金色です、これ。ただ逆に言うと、金色のアイテムの種類が多すぎるから、ピンポイントでこれが欲しいって人とかはちょっと狙いづらいかなと。まあなんか椅子が欲しいとかね、いう人はちょっと大変かなと思うんだけど、でも、ぶっ壊れの金色率となっております、今回ね。もうほぼ紫と変わんないんじゃないかっていうレベルだね。はい。まあ、ということで、一応ね、とりあえず4万円分、金金用意したんで、まあ、今回これで、ガチャを引いていこうかなと思います。まあ、これ引くときね、必ず、パーセンテージ、これ、リセットかけた方がいいです。1回はね、10金券のやつは。20金券は、1% しか上がんないと損するから、微妙だけど、1回目は引いた方が絶対いいです。ということで、引いていきましょう。頼む!もうほぼ金だから、これ中身、あ、いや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 、ブルーチップとかも入ってるんだね。あ、そうなんだ、なるほどね。まあ一応30連引けば1個ぐらいは出るみたいだね、そういう計算なんで。あー、オッケーオッケーオッケー。次ね、次金ですね。さあ頼むぞ、カモン。まあ何が来いっていうわけで、おい来た、ほら、はい、トップスありがとうございます。何が欲しいっていうわけではないんだよな、正直。おーっと、ゴールデンピースか。紛らしいな。ゴールデンピースも入ってんのか。はいはい。おい、シェアカード。シェアカード嬉しいね。シェアカードは自分も増えるし、ね、送った相手もガチャ引けるから、もうこれウィンウィンでしかない。はい、シェアカードありがとうございます。行きましょう。カモン!なるほどね。なるほど。チップが割と出てくんな。はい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 。どうした?金。金しか入ってないはずなんだけど。来い!金!おお!王者の旅人、俺これ持ってなかったんだ。なんで持ってなかった?逆に、なんで今まで持ってなかったっていうね、スーパーレアで。まさかスーパーレアで持ってないやつが入ってるとは、ビクトリアスで。いいんじゃない?これ。はい、来い!はい!おお !M4 の2騎士や。これも持ってなかったんだ。俺結構周年イベントとかガチャ引いてるイメージなんだけど、持ってないやつが意外とあるね。俺ちび車持ってないんだよね、一個も。ちっちゃい車さ、あれ。あれ欲しいんだよな。え、これも持ってないの?マジか。結構なんか、意外と持ってないのあるんだね。俺ガチャ運悪いからな。多分それでだろうね。ガチャ運がね、多分俺、界隈一悪いんですよ、きっと。はいはい、これちょっと熱いんじゃない?この次。もうスーパーレアで埋め尽くされてる。来い!あーん、どうした?次か?次かな?ここ!あーんだ、AK47、これは持っている。なるほど。はい、来い!いやー、マジか。ちょっと待って。あと何金券?何金券よ、今。4300。残り30連か。残り30連。まあ、シェアカードもあるから、シェアカード23。残り50連。行きましょう。来い!ん?マスク!これも持ってない。おっと?ちょっと待って、情報が多すぎて。何当たってた?なんか金もう一個当たってたよね。あ、飛行グッズか。飛行グッズの天下無双。でも、金二つ。いいんじゃないですか、これ。おっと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 、ガイウス。いや、いいね。金が連発してます。ちょい。金3連続。ちょっと待って。いいな、流れが。流れがいいぞ、これ。もう一発いくか。ちょっと楽しいね、金が多いから。ちょっとガチで金がめっちゃ出るから、ちょっと楽しいから、もう1万円分、引いていきます。来い!はい、ガイウス。まあ、どっちにしてもね、豪華限定版狙ってるから、まあ、多少ちょっと引いても今月は OK ということに、自分の中でしてる。来い!まあそうなんだよね、何が濃いってわけないんだよな。まあなんか強いて言えばなんか車当たってほしいな。車、ちび車が欲しいんだよね。でもちび車の確率が 0.02% なんですよ。さすがに無理か。ああ、終わったか。まあまあ、あと無料分か。
ちょシェアカード配って無料分聞いていくか。あれだね、シェアカード配ると宝箱ももらえるという、もうお得すぎるこれは。このシェアカードってさ、次の周年ガチャでも使えるのかな。別になんか復刻とかね書いてあるわけじゃないからワンチャンだよね。まあいいや、とりあえず引いていきましょう。無料分33連いきます。来い。おー、金が出てる。何当たった。金なんか来てたな。なんか金が出てたぞ。はい、オッケー。あー、ストラップね。ストラップですか。え、ストラップってダイエなんの。マジ。ストラップダイヤなんだ、カブト。おーおー、ニキシア。これもダイヤなんでしょ？ガチか。2500ダイヤだって。そうなんだ。オッケー。もう2枚配ってきたか。あと5回だね。無料分いきましょう。まあまだあと、ちょ、宝箱もね、一応宝箱残ってるから、まあ、ワンチャンね。宝箱はちょっと期待しちゃうよな。ちょっと噛んだ。来い！ラスト！無料分！あー、オッケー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 。じゃあ、あと、あれだね。宝箱を開けてこう。何個くらいもらった？これか。20個。20個っすね。ワンチャン20個あったら金が、お願いします！来い！お、靴！とりあえず靴は来てる。ジャングル、これは持ってなかったんだ。あ、終わったー。終わりかー。まあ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 、でも、金はやっぱり確率高いからね、めっちゃ出た感じがする。いつもよりはね。はい。まあ、という感じで、復刻ガチャはこの辺で、あとは多分周年ガチャがね、4周年ガチャが、多分ね、今月末だと思うんだよね。毎年、俺の誕生日にね、周年ガチャが来て、10月31日に来て、今日は誕生日なんで、神引きしていきたいなと思います。つって、毎年、とんでもない爆笑してるんで、まあ、多分今年も10月31日に来るんじゃないかなと。個人的には予想しております。はい、ということで、4周年ガチャで本気を出したいなと思います。バサー。さあ、ということでやっていきましょう。孤島作戦、今日も、ノラスクでやっていきます。敵来てるよね。ワンパぐらいなんか来てたような気がしたんですけど、どうですか。ショットガンもうちょっと、あ、やってる。ナイスナイスナイス。味方がやってるね。上か。あー、ナイス。ちょっと AR ないっすか。 AR の、あ、95式よ。なんかね、銃声の音をね、ニューに変えたらね、割となんか使いやすくなったんだよね。95式もなんか前まではクゴもね、ちょっとなんか苦手意識があったんですけど、前よりはね、なんか使いやすくなったような気がする。やっぱ銃声が変わるとやっぱ違うんだよね。どっから出てくる。え、右の倉庫だよね。右の倉庫に。あ、待って、上逃げてる、上逃げてるわ。ほら、割とね、マジでね、95式なんか、若干使えるようになったよ、前よりは。前よりは95式がちょっと使えるようになった。これはね、ニューに、いや、本当はね、16の通常の音がめっちゃ好きだったんだけど、なんかすげえ打ちづらくなっちゃったから、今ニューに変えてるんだけど、まあ、偶然にもね、それによってちょっと95式も前より使えるようになったっていうね、副産物が来ております。ちょ、三別欲しいな。三別、いやー、これはあれか、27か。迷うね、迷うけどグレナあるからな。27いくか。ちょ、安倍氏を宣伝してきますか。安倍氏をね。敵発見。だってこいつ、あいつ来んじゃね、こっちに。一億じゃない、27打ちづれえな。ちょっと打ちづらいかも。もう一人いたよね。なんか誰か一人降りてたような気したんだよな。でもあいつ書くか。あ、ほら、いるわ、やっぱり。え、ポッチャルか、あれは。おい、安倍氏、ワンちゃんっぽいな、ワンちゃん。だって普通は撃たれてたらさ、こっからのこのこ出てこないよな。ちょっと、16買っちゃっていいっすか。16買っちゃっていいっすか。やっぱ16だな。16なんすよ、結局。で、この盾も買っちゃって。こっちでね、すごい銃声鳴ってんだよね。ほらほらほら、これ。もうちょい奥だな。ウージーでやってるわ。え、待って。なんかすごい中でやってる。
すごいなんか狙ってたよ今今何かをすごい、ちょ、痛い痛い痛い、どっかどっかどっか、そっち、あー、あいつか、敵発見、そ、ちょ、痛い痛い痛い、どこどこどこ、やばい、死ぬ、いやー、いやー、死んだ、ほらほら死んだちょ、味方に、味方が復活してくれるでしょう。みんなどんな感じ。あ、え、まだロケットにいる人もいた。ロケットにいる人がワンチャン蘇生してくれるかな。なんかこんな時に申し訳ないけど、すごいなんか急に中華が食べたくなってきた。敵発見。これ終わったらちょっと中華を食べに行きたい。いやこれ復活きつそうだな。結構かっこ、びっくりした、復活した、あ、ありがとうございます。3番さんが復活してくれた、ありがて。なんかないかな。あ、いいなら、いいなら持ってこう。ちょっと俺の物資を回収したい。マイ物資を回収したい。めっちゃいいもの入ってんのに。なんかいるさ。あいつが欲やりさせてたのかな。発見。オッケー、やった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 。オッケー。もう多分、核だから安全。マイ物資を取りに行こう。マイ物資。俺、あれだね。物資箱、まだ魚だったんだね。ちょっと変えよう。変えよう。で、アンチラメがね、まあまあ痛いんよ、これ。まあまあ痛いから、ちょっと、漁るのに夢中になると死んじゃうかもしんない。とりあえず16は拾いたい。16拾って、あと枝も欲しい。で、これで一回ちょっと止血入れんとやばいか。一回止血入れて、あとは、ドリンクと医療ぐらいでいいか。これだけ持ってこう。行こう。やばい。200メートル。まあ大丈夫か。200メートルだったら、でもこれ、締まり切ったら多分相当痛いよね。この東京マップの大会で学んだこの耐久入りね。OK、ギリギリ。あっちでやってんね。大丈夫そっち。なんか木炊いてるけど。木炊いてるけど大丈夫。一旦ちょっと回復していい？一旦回復しつつ、ちょっとグレもセットして、もう一個ぐらい欲しいな、グレ。で、一発はちょっとボコボコ、あれ、ちょっと味方が !4 番さんがやられたね。いるな。ちょっと待ってね。あ、待って、交換違いか。あ、俺あれ盾拾ってくんの忘れたわ。最悪。壁拾ってくんの忘れた。まあ、近い。どこ？近くない？ああ、いるわ、あそこ。グレー1個しかないな。なんか迷っちゃう。毒ガスあれば、毒ガス投げてからのグレで多分やれんだけど。ちょっと待って、危ない。ちょっとグレ欲しい。グレ欲しいなぁ。って爆撃も来てるわ。あ、やった？やってくれた？やってくれたのか？じゃあ、左側使うか。爆撃自分みたいな。今、なんか生きてなかった？気のせい。なんか生きてたような気がしたんだけど。この空爆うざいしな。あ、生きてるわ。はいはい、やってく。クレやっていく。クレ持ってないっすか。クレが欲しいんですよ。ないか、毒ガスか。じゃあちょっと回復だけもらって。いや、ちょっとグレネード欲しいな。こっちまだいそうじゃない。ダウンだったよね。なんかあの奥でやり合ってるよ。ちょっと待って、オッケー。終わったか。あ、待って、なんか一人敵発見。逃げてる。あいつアンチで死ぬんじゃね。ちょっと詰めるか一応。あ、待って、味方が。そっちか、そっち。今から行くのな。アンチ以外にわざわざ行くのちょっとな、微妙よな。だったらこっちのアンチ内で待ってた方が。あ、でもアンチで死んだか。街で死んだっぽいな。残り3枚。いや、マジで死なないでね。マジで死なないでくれ。こっちもありだよな。え、ちょっと待って、なんかいるの。びっくりした。あー、ちょっと待って、やられちゃった。1対1か。グレ持ってないですか。グレ来た。これは
勝ちました。勝利宣言、勝ちました。ありがとうございます。どこ行ったかな。でも向こうから入ってきたと考えたら、多分そこの岩裏なんだよな。そこしか考えられん。あ、いたね。いるわ。やっぱそこだわ。オッケー。これグレナでやれっかな。微妙いな、なんか。あ、待て。敵発見。そう、頑張った。頑張ったけども。グレの呼吸3の方おねんねタイム、おい決まったわGG ありがとうございます。いや助かった、蘇生してもらえたから。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。